回答。いいの仕入れたね。こんないいものを。YouTuber やつ。あ、そうなんですか。それでさ、編集がめっちゃ上手ださ。理数系ですね。うん。大丈夫？遊んでる。ロータイだけ。様子を伺えよ。大阪だから危ない。はい、ビビちゃん。はい、来た。はい、おいで。エバちゃん。はい、来た。はい、来た。皿の意味を皿の意味なさないかん。そうやってそう。全然意味ないよ。ダメよ。そう。美味しいね。美味しい。もう牧場状態よ。もうね、牧場の牛状態。美味しい。それもだよ。これもうワイゆっくり。行こう。ああ。待って。あ、どうぞ。ありこね。ありこ。おちゃんありこ。すぐですね。そんな狭いとこで遊ぶ。危ない。あ、上手。あ、ごめん。うい。エバトも行ったよ。欲しい。はい、ビビちゃん。
あ、上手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 。勝っておーよかった気になるとよねいやでもね今年当たり年ってイノシシの青青青青青青そうよ、こういうとこ私がもう携帯がなくどこに置いていくの公園まで登れる。全然行けるね。行ってみる？いや、行かんけど。行かんとね。違う？うん。なんか新鮮や。逆回り。うん、いつも左回りやけん。なんか松茸かなんか探させりゃいい。ボルボルどこかね言ってね。ちょっと探してきて食べ物を。痛い意外と足大丈夫。肩にかかったやん。どうして？同じところにするんやね。えいで。楽しかった。着いた。着いたね。あーいいね。カブ。おいでおいで。やばだ。ボール。ボール。やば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 。はいはい。やばいけいけ。いけいけいけ。はいいけいけ。はいいけ。はいと。はいと。はいと。はい。やばいちゃんこれ。はい
ありが、ありが、山田ありが、あれかなた。